人生すべてが暇つぶし。匂いが超生。で、まあメインのチャンネルですので、まあどう考えても車の話をしろって話なんですけど、最近私がちょっと乗りたい車というのがありまして、そこをちょっとピックアップすると、一つ目はスイフトです。スズキスイフト乗りたい、新しいモデルちょっと乗ってみたくてしょうがないです。で、二つ目はマツダロードスター RF です。で、ロードスター RF に乗りたい理由はもう、なんだろう、まあ、スイフトは単純に走りが楽しいんだろうなっていうところで、 RF はできれば欲しい、できれば欲しいけど、車もの、まあちょっと理由としてもゴルフのバックすら乗らない車を買うのはどうかなっていうのと、ツーシーターってっていうところがあって、ちょっと悩みどころの車です。で、やっぱり乗りたいところの理由としては、もう一個は、あの、単純にですね、2リッターモデルが出ているというところは非常に気になります。以前、ロードスター、まあ、通常の ND ですねの方を乗らせてもらった時なんですけど、まあ、パワー的なところでちょっとなんかこう、まあ、ジンバ一体ってところで、まあ、マニュアル好きな人はスコンスコンと入れながらやるとか楽しいのかもしれないんですけど、私基本的に、あの、最終的に疲れた時は、まあ、オートマの方がいいと思ってるんで、って考えた時に、なんかちょっとパワーが足んないなっていう気がしてしまったんですね。車重も軽いし、まあ、踏んだら踏んだだけ出るってなんですけど、その後の伸びのところにもう少しですね、やっぱ馬力が欲しいといった感想を持ったので、2リッターモデルでその前私が感じたところがですね、払拭されてるのかっていうのが非常に気になります。で、3つ目なんですけど、これはちょっといいか悪いかとはまた別なんですが、単純にですね、乗ってみたい車はボルボですね。ボルボの V90 乗ってみたいです。ただ、あの、以前お話したかもしれないんですけど、私、あの、乗る車というのはできるだけ買えるものをと思っておりますので、まあ、全然手が出ない車を乗るっていうのはちょっとどうかなってっていうのがあって、ちょっと考えどころしてあります。あれ、ベンツの E クラスとかより高いですからね。全然どうしたもんだろうって感じですね。はい、まあ、アウディ Q2 とかも気になるんですけど、まあ、多分アウディ買うことは多分ないんで、はい、まあ、欲しいんですけどね。まあ、ただなんか僕飽きちゃいそうだなと思って、はい、あんま選択肢に入れてないんですけど、まあ、ちょっと選そこら辺の選択肢としては今乗りたい車3つかなというところです。はい、まあ、なんで皆さんが乗りて、まあ、乗ってみてどうなのって思ったような車があったら、まあ、乗ってほしい車があれば、コメント欄にコメントの方をいただきたいなと思います。ということで、まあ、長々喋りましたが、今思っていることとしては、なんていうんですかね、いろいろチャンネルやって楽しんでますということになります。はい、ということで、今回動画を見てあんまりゆらゆらしてないなと思った方は、チャンネル登録といいね評価の方をお願いいたします。サブチャンネルたちもどうぞよろしくお願いいたします。それではまた。